後半もお願いします。お願いします。後半はいつものリンゴルフの撮影に変更しまして、はい、一人一人に密着して取材をしていきたいと思います。僕もしてもらえるの？うん、うん、ちょっぴりちょっぴり一人一人こうヒロさんは特にね、あのお上手なので、ライとかこういう風にこういう風に打つといいよとか、はい、ワンポイントアドバイスなんだなんなんなんかもいただきながら行きたいと思います。頑張ります。ハンデいくつでした？エブリバンじゃなくてショート抜きです。で最後さんは4枚。4枚寒くなってきたんでね、はい、寒くなってきましたね。寒くないですか、ヒロさん、その格好あのミートがよく言うでしょ、みんな。でも本当にあったかいんですか？本当に高いらしいですよ。なんかこうよく言うじゃないですか、はい、まあまあ人よりかはあったかいです。へえ。一回調べたことあるんですよ、はい、嘘です。やっぱりそのリンゴルフファンの人に申し訳ないですけど、うん、まあでもワンクラブ以上は常に離れて喋ってるので、あ、皆さん安心してください。だいたいワンクラブ以上離れてます。そうちゃんとはもう肩触れ合うぐらいですけど、ワンクラブ離れてますか？ワンクラブ、はい、ちゃんと保ってよ、そのワンクラブ。そう、ワンクラブレングス以内にドロップはしない、うんうん、じゃあ最初ワンホールはヒロさんについていきます。ガチでアイアンに変えます。ワンホールしに来たんだと思ったら、やっぱリンゴルフオープンの下見なんで。そうですね、やっぱこういう風にコースを戦略するといいスコアで回れますよっていうところもちょっと見せていただけると。僕も初めてなので回るの、はい、最高です。ちなみにこのティーから回るんですか？はい、朝もそうです。男性はレギュラーティーから。お願いします。女性だけあのレディースで選んでいい。へえ。でも朝一でこのシチュエーションで打ち下ろしじゃないですか、うん、まあ緊張しますよ。じゃあお願いします。はい、お願いします。お願いします。風なんせあの木旗を狙って、よいしょ。木旗横。おー、はい、さすが。ちょっと本気になってますよ。今何番ですか？4番で行きました。4番で、はい。クラブセッティングは結構やっぱアイアン多めですか？4番からですね。でもアイアンは3鉄は入ってないです。4番から、はい、なかなか使えない。最初にこのビューだと緊張しますね。かっこいいビューですよ。さすが入学が生きてますね。サラダ、なんで知ってんの？嘘でしょ。だってリンゴルフって言ってないですよ。あ、ダメダメ。いや、言っていいです。全然僕プライベートないんで。ワーキングなんだろう。ワーオリ？なんで知ってんの？ワーキングオイル。だからファンですから。あ、違う。ウィキペディア見たんだ。すごいな。多い球、まっすぐ。マジでみんな同じとこ行ってる。松の方だ。あ、僕と一緒だ。いや、バンカーですね。はい、三枝さん1ダメです。お、すごい攻めた。攻めた。すごい。あそこ狙ったんですか。うん、すごい。200で超えるってまさかじゃないですけどガチ。はい、ガチになってる。やばい。やばいよこれ。はい。いつもの景色始まった。お疲れ様です。あ、どうもお疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。ナイスショットでしたね。はい。はい、あのアイアンを選んだ理由はどういったところ。あのやっぱ打ち下ろしでヤードもそんなにないので、うんうん、低く。OB したくないので、あ、やっぱ結構お飛びになられるので、そうですね、アイアンで打たれることも多いですかね。お飛びになられる。
初めて聞いたこの人が弟まあでも330ぐらいの打ち下ろしなので、まあ、200トンでも残り100とかなので、じゃあここはまあみんなリスクを負う必要はない。スタートになる方もいるじゃないですか、はい、結構やっぱリスク考えて、いやそこなんですよ。でもスタート僕お昼からの一番で打ってるから打ちやすいですけど、一応動いてきてるんで朝、うんうんうん、用意どんであそこアイアンとかユーティリティ持ってチョロするんやったらもうドライバーで行っちゃえと、ドライバーで行っちゃって、はい、距離短くした方がいい、の方がいいです。なるほど、はい、はい、間違ったねこれは。何でしょう PS58 か、いやいいです、ガチなんで。あ、ガチ、はい、ヒロさんちょっとフォローで左足下がりですけど、どういったことを意識して打たれますか？体が浮かないようです。でもちょっと大きいクラブ持ってきたのでこれぐらいのスイングでいけば、うん、多分ちょうど届く。お目いっぱい振ってコースでトップしちゃうんで、うん、しっかり打ち込んできました。おー、羽が悪い、羽が悪いけどグリーン捉えましたよ。めちゃくちゃやばい、距離感が全然違う。ソウさんの3打目4打目かな。今日はねグリーンが早いんですよ、めちゃくちゃ。 8.5 じゃない、 8.5。 おー、うまい、ジャストタッチ。あ、そっちもあるんや。すごいっすな。これがハンデというやつか。みんなパーで来てます、はい、ハンデもあるんで。ナイスパー。次はソウさんについていきます。はい、お願いします。お願いします。言い方がなんかな、カッコつけちゃうかな。結構後半風が出やすいんですか、この関西は。でも確かに風は強いですよね、関西ね。うん、風を読むのもゴルフの楽しみの一つですよね。お、いい言葉。手離した。球が強いからブレません。ナイスショットです。すごい、すごい斜面で、あ、転がった。いい声、いいファー、いいファー。わからないコースの時はとりあえず言っといた方がいいからね。ちょっとなんか今の声の出し方すごいですね。お腹から、ちょっと声高めのがよく通るから。へぇ、低い声より近づいてこないで。近づいてこないで。左、戻ってる、戻ってる、どう、ノー、まあ、あの辺り、関東のコースみたいな感じです。こんなんすよ、千葉とかこんなんだよな。千葉こんな感じ、もっとバーン広いんじゃない。関東広いって言うよくけど、今はもうこうやって受けてます、サイドが。ありがとうございます。傾斜意識しちゃった。でも飛ぶよね。そう、そうなん、そうなん。やだー、痛かった。いいとこやん。ソウさんは、普段ゴルピアの撮影も、はい、編集も、はい、本当大変だと思います。はい、お疲れ様です。そうなんです。結構大変なんです。残る2人がよく喋って、よく NG ワード言うんですよ。そこをうまくカットして。3分の1も残してない。残してない。まあ、なるべく残せるようなところは残してるけど、あとは P 入れたり。P 入れたり。P 入れたり。しながら。あとも全面カット。まだ200あるじゃん。まだ200ある。ちなみに、ゴルフにハマってどれぐらいですか？ゴルフにハマって、はい、ここ5、6年。5、6年。
でめっちゃハマった。へえ。もうそれまで本当は、ね、それまで本当ラウンド何回かしか行ったことなくて、そのじゃあ最近というかまあようやく楽しくなってきたなみたいな。そうそう100円だ切って、まあ1年ぐらいで切ったんかな。そっからも楽しい。へえ。こっち打ちたいですもんね。そうですね。あれだったし。これ11番ホール結構 OB 皆さん右出やすいんで、旗まで旗の先まで打つのは結構リスクですね。こっち結構危険です、右サイド。まあボギーでもいいかなぐらいな。ナイスショットからのこんなとこに来ちゃってます。そんな感じで足を締めていく感じです。嘘嘘嘘、駆け上がったよ。まあまあまあ、これまで無理よ。タイが連れてきてちょっと思わずこうなっちゃいますよ、カメラ。すごいな、ちょっと後半トリッキーな感じです ね。これで180残ってたら絶対打てないですよ。打てないですよね。気をつけて気をつけて。こんだけしかない。かなりドッグレッグもしてます。安全なトクティから行きましょう。おーでしょう。ナイスオン。ちょっと超えました？ちょっと多分超えたかもしれない。多分70ヤードぐらい。そう。お父さんもちょっとゼロバウンスに興味を持ってくれてます。今ちなみにウェッジなんですか？もう最近買いでミズノ T7 の58度。ミズノ。ミズノ。うまい。柔らかい。ナイスオンです。ヒロさんがスーパーロングパット入れてきましたよ。もういい、いい、いい、おー、ナイスです。